チキさん、チキさんですか？さきか。風にそっと話したら。さき、久しぶり。今日こな、子供を産めんかったんや。今日こはさきのことを自分の娘のように思ってたで。京子先生ってどこが好きだったんかな。あ、俺のか。そう。あー、顔やな。今でも冗談？大きくなったね、さっき。心配しないで、私は一人で大丈夫やから。学校卒業したら一緒に暮らそう。それから長い頃。